よし、ちょっとシックスボールね、やってたらね、疲れた。飽きたわ、一回あのゲーム。一回飽きたからヨットやります。ヨット出して、気持ちよくなろうかな。うん、大丈夫。ヨットやって気持ちよくなれる。なれるなれる。相手ススト。大丈夫。相手がもう全部マックスの値を出してこようと、俺は全部マックスの値で対抗します。俺も抵抗するから、拳で。ほら。拳の555ジャグラー。555ジャグラーだからね、普通に。55ジャグラーの時代終わったのよ、もう。待って、もう一個5でないとちょっとしょぼくなる、いきなり。あ、しょぼくなった。でも、ここで相手が何を出してくるかだな。あー、最強ですね。相手今のところ本当にマックスだよ。あー、66ですね、66。あ、強い！それは強い！ 6 がいっぱい出るとマジでね、気持ちいい。うわ、一瞬見えた。まあ当たり前。サイコロ振ってれば一瞬は見える。まあ見えない時もあるけど、だいたい見える一瞬。6とかは。サイコロほら、回せば6一瞬見えたでしょ？そういうこと。別にすごくない。惜しくもなんともない。相手は55、ん？ん？全振り。やば！いや、お前、男の全振りやん。それ。やばすぎだろ。それ20点埋めちゃうのか。相手多分初心者かもしれない。わかんない。縛りプレイしてる人か初心者。それは強い。最強の運を持ってる。やば、また一瞬6が見えたって言いそうになったけど、見えるんだよ、それは。当たり見えなんだよ。相手それ1235やっても、もう S ストビソ出てるよ。初心者の人かな。でも、普通に初心者でも、この高得点が取れてるっていう運ね。で、男の全振りからの、これ、19かな。それ、19か1か、ヨットの、6埋めた。これ、ラグったかな。狙いますよ。はい、来ました。最強ですね。なんかやばいんだけど。え、50、30喜んでじゃん。50、30喜んで。全然ちげえけど。50、30。しかもシックス24。めっちゃ強じゃん。めっちゃ強。でも、これね、シックスを6で埋めちゃったからといって、なんか、めっちゃ適当になるわけでもなく、回線落とすわけでもなくって言おうとしたけど、回線落としですね。うん。ちょっと褒めようと思ったけど、嘘です！よし！もうこの試合がどうなると使おう。タカシだ、タカシ、相手は。タカシってなんか当たったことあんな、昔に。昔っていつの昔だかわかんねえけど、当たったことあるような気がすんな、タカシ。頼む。出てくれ、効果6。しょぼすぎ。まあ2時読めるか。所定チョイスはちょっと痛いけど。いやー、回線落としにしか合わんな。最近シックスボールでは回線落としそんな合わねえんだけどな。あんま潜ってねえっていうのがあるけど、オンラインに。シックスボールではあんまないのに、ヨットで落とされるんだけど。いや、わかんないからね。相手のスイッチに雷が落ちたとか、なんかあるからね、シンプルに。普通にヨットやってたら、なんか、スイッチ、手から滑り落ちて、なんか全部バキバキに割れたとか、ワンチャンあるからね。一概には言えないから攻められない。なんかこれは回線落としですって出たらまあわかるんだけど。通信エラーの可能性もあるからね、十分。どっちかが落としたっていうのはわからない時が。一概には言えない。一概には。まあ、まあまあまあ、大体そうだと思うけど。一概には言えない。分かってたら攻めるかもしんないけど、あれはないだろうって。わかんないから言わない。言えない。相手は1113。いい試合だったのになぁ、あれ。うわ、5出てんだよな、もう、いっぱい。呼んでいくしかない。あー、ナイス !4! でもなんか、今日、
めっちゃ運いい気がする。めっちゃ運いい気がする。わかんないけどね。あ、相手も運いい。相手も運いいわ。はい。これは33ですね。5めっちゃ出るじゃん。55ジャグラーじゃん。普通に。3が、あと1個くらいは欲しいんだけど、めっちゃ5出るじゃん。それはそれで嬉しいわ。フルハウスなら。ちょっと待って、ラグいから、ちゃんと。OK。なんか、選択してからもう一回押せたらいいのにね。本当にこれでいいですかみたいな。ポチポチって連打でいけるように。そうすればさ、押し間違いないのに。よっと。まあ、めんどくせえっていう人もいるかもしれないけど。相手もフルハウス決めてくれたろうな、これは。どうだろう。だよね。でも相手ボーナスが取れるかがちょっとわからないから、これ一旦6で勝負いくね。一投目は。これ激激勝負。4ダイス！ここで6とか出してきたらめっちゃ強いんだけど、これは33か22、どっちでも、それは好みだな、33。なんか、上の段でめっちゃ、やばいかも。危ないね。これは12だな、さすがに。うわぁ、でかいの出してきたな、トレイだけど、まあまあ。いや、これ6で行くんだけどさ。うん、行かないよ、もう。1、2、4。これで3が出なかったら、あー、引退って言おうとしたけど、引退したわ。3が出なかったらね。後から言うけど。もしさん、これで3が出てなかったら引退したわなんて言わねえわ。で、相手が6か5をでかいの出してきたら大ピンチ。4、4。うん、大丈夫、それは。うん、大丈夫、それも。相手20かな。うん、ボーナスが相手きついんだよね。結構。うわ、それ6出ないか。22で行くしかないな、これは。ナイスに。もう1個出てくれば嬉しいんだけど、出ないよね。6。1、6、12、15だから、3か6でどっちか4個出さないといけない。6を4個出すって結構厳しい感じあるけど、まあ、やばいね、これは。俺ボーナス取れないかもしんない。やばくね？相手ボーナス取れるじゃん、もう。やめてくれ！俺の希望が、絶たれるところだった。20じゃないかな、さすがにこれは。23行くの？ 20 だよね。23行ったらめっちゃ強気だよ、それは。うわー、これ、俺は強気に攻めた方がいい気がする。お願い、1個でいいんだよ。なんで出ないの？なんで？あと1個なのに。それ出たらかなり違った。もう今のでかなり確率が下がったわ。勝てる。6の、6が4出るか、4個出るか、ヨットが出るか。そうしないと俺は勝てない。ビーストも出したい、できれば。だからもう次の一投はミスれない。絶対12点じゃん、それも。相手ボーナス取れるなんか 100%、100% 取れるもん、これ。100% は嘘だけど。それは雑魚すぎ。それは雑魚すぎ。5いらないからもう。これでいくしかないか。いや、2、3、5。いや、いけないな。6！ いや、無理だ、これもう。ヨットを狙うしかない。ヨットを狙うしかない。ヨットを狙っても無理か。ボーナスはないから、トレイはもう捨てよう。トレイはもうゴミ箱。相手がやばすぎる。また相手がやばすぎる。終わったね。185点。いや、
諦めるな。雑魚にも程があるだろ、これは。全振りします。男の全振り。え ?5、ん?あ、待って、4。4に。出ます！ほらね、まだ諦めてはいねえんだよ、俺だって。諦めてはいねえんだよ。これで、いや、諦めた方が、やべえな、それは。もう放題してたら終わりよ、俺は。なんもできないよ、もう。あ、これは出ない、出ない、出ない。これはさすがに出ない。これで6が2個出たらね、それは理不尽ですよ、任天堂さん。ああ。4点プラス、しないか。ヨットを取ってきてるあたり。強いな、こいつ。ここヨット出たらマジで神だよ。お前、ここでゴー出ないと、もう可能性なくなったわ。いや、まだ諦めるな。痛みに負けるな。いや、もう無理だよね。こっち埋めるしかないよね。これ、2が1個でも出たら俺の負けです。あ、負けました。負けました。お疲れ様です。お疲れ様です。たかしが止まったな。たかし。え、まだ勝負をしてくれる。あ、終わったわ。え、勝負をしてくれる。こいつ動画のこと分かってんな、たかし。頼む。おい、たかし。たかし。うわ、たかし、ごめん。俺の引きが悪かった、たかし。めっちゃ分かってくれて、これで俺が50点出してたらさ、186で1点勝ってたのよ。その可能性をくれたんだよ、たかしは。ほら。これ俺がヨット出してれば。でもここで2を出すっていう最高の流れ。その最高の流れができたのに。うわ、たかしごめん、マジで。うわ、もういい人と悪い人と当たった。いい、悪い人っていうのはおかしいけど、雷が落ちたかもしれないから。うわ、もう、たかし、またやろうぜよ、今度。